猫が大きな声で言うと、神様は呆れて言いました。猫よ、挨拶に来るのは昨日だ。もう12の動物は決まったよ。なんだって。ネズミに騙されたことを知った猫はカンカン。猫はネズミを見つけたら追いかけて捕まえて食べてしまうようになりました。おしま前のお友達は座りましょう。